けども、すぐ立ち上がりますよね。アジエルからボールはトゥットだ。外に逃げるか、トゥットコースを作るのか、トゥット後ろから寺川、前が開く、ベルマーが勝ち越し。いやー、寺川選手よくフォローしてきましたね。リーチャンガン1試合で2つ目、ゴールネットを揺らされました。ベルマーレ今日もまた1点差で勝ち点3を取るのか。貴重な勝ち越しゴールはこの反町出雲を継承していく寺川義人でした。トゥットも打てそうなチャンスでしたが、よく諦めずに後ろから来てました。いや、かなり長い距離走ってきたと思いますけどもね。トゥットには確かに枚数をつけていたファジアーノ、後ろから